本当にそうだと思う。ということで今回はミッドウィッチ小学校にてハントリスを使って遊んでいきたいなと思います。よろしくお願いします。今回持ってきたバー構成がアイアンメイデン、露見するやめ、隠れ場なし、バベチリといった、まあ、遅延を捨てた、まあ、結構もう策的に特化した構成なんですけど、まあ、今回ねちょっとあれですね、はい、ミッドウィッチと露見する闇の相性がすごいいいので、やりやすいかなと。いったところで、ここにもう一人いるんで、その人、このジルちゃんをね、しっかりね、行きたいんですけど、オッケーナイス。で、今回持ってきたアドオンが、構える速度が速くなるやつと、手斧をね、投げた時に重傷出血の効果を付与するものを持ってきてるんで、まあ、しっかり策敵しながら重傷出血の人をはいそこ行くならお前あおしまいだ。ちょっと俺エイム悪いかも今日。まあここはでも割れば行くふりして、ちょっとさ俺今日エイム悪いかも。やばいやばいやばい。ただよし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 、危ねえ。ちょっとアイアンメイデンの良さが出たね今は。まあ、アイアンメイデンというパーカーはですね、このロッカーを開ける速度が速くなるというアドオンなので、まあこのハントレスはねやっててね、このロッカー開ける時間結構無駄に感じることが多いんですけど、まあそこの部分を軽減してくれると。そしてバーベキュー&チリ&デスソースで、ちょっと結構回ってるからやばいかこれ。あ、なんかいろんな発電機が、まあ、すごい回ってるんだけど、だからここで隠れ場なしを使っていこう。ああマジかそれ、やばいね。地雷爆破搭載済みということでまずいわね、これちょっとまずいわね。まあただ隠れ場はね、使用回数が制限ないんで、たくさん使って策敵をしていきたいなと。お、なんかしゃが、ちょっとね、今、ちょっとそれ良くないんじゃないの?あんた。ほら、よーし、まずしっかり当てて。ちょっと屈伸してましたね今ね、隠れ場で見えてますけど、はい、まあ、しっかり弾取って、ここ開けよっか。ここ開ける理由が近くにフックがあるから、うん、ここ開けて、本当は開けない方が強いんだけど、まあ、しっかり釣っていこう。さあここでバーベチリでオーラ見ますが見えないので、露見する闇でオーラ見て、あれって映ってる?あ、いるね。いやー、ちょっと今回遅延ないから結構発電機が早いんだけど、まあ、ここで隠れ場で、まあ、しっかり見て、いいね。うわ強いね隠れ場。うわー隠れ場強え、まあ、普段あんま使わないんだけど、やっぱ使ってみるとやっぱ強いなこのパーク。さあここはしっかりね、まあ、板行く瞬間とかに当てると逃げ道がなくなるんで、まあ、ハントリスやるときはその瞬間を狙うと当てやすい、当てやすいかったりします。さあまあヒール終わっちゃったが、ちょっと重傷出血のアドオン持ってきてるんだけど、ヒールが早いね。うわ、どうしよっかな。オーラなんかあんま映んないんだよな。3人。ちょっとこれ一旦、隠れ場使えますか。で、ここにさっき人いたんだけど、あ、いたね。あー、このミッドウィッチあるある。この、そう、ミッドウィッチというマップはですね、この通路でキラーが来てるか来てないかを確認しやすいマップだから、そう、なんかどのマップよりも予備動作がね取りやすいっていうところがねちょっと弱点なんですけど、まあ、ここはちょっとジルちゃん行っちゃいたい。
オッケー、ナイス。でこれ発電機回ってるところに釣れれば、あの発電機を止めれるそうな気がするんだけど、やばいそれ、あー危ねー、てめー狙っちゃうぞ、やったよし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 、ナイスナイスナイス。しかもなんとここでねヒールしてる人いたんで降りたね。よっしゃー、これが重傷バベチリの強み。いやー今の刺さったんじゃないか、重傷アドンとこの索敵パークの強みですね。で今すぐちょっとねネアを釣りたいんで、ここの秘密の部屋の扉を開けて、あー起こすの早いな、重傷あってもこの速さか。まあここは乗り越えて、まあこれネア行こうか、そこの板はもう使ってるから、まあ、チェイスはできないでしょう。はい、まあ、一応デッドハード警戒して、でここですね、この露見する闇を持ってきてるときはハントレスって基本的に担ぐ前に、まあ、斧を回収するんですけど、露見の闇があるときは先に回収しちゃうとこのオーラ貸し時間が無駄になっちゃうんで、釣ってからですねこれは。おっとそれは通路ではない、オッケーオッケー、これ負傷な人行こうか、これ重傷出血効いてるんじゃない、倒しそう、倒さない、超えた時に投げる、オッケー。ちょっと発電ペース早かったけど、ちょっとあー持ってるかストライク、まあなら行こうか、ストライク持ってるなら、あーうまい、ただあーうまい、いやうまいのか俺が下手なのか、あーうまい、なんか全部読み負けてる、なにそれ、あくっそー、ただ重傷出血なんでそのヒールは通らないよと。いやマジか、いやどうしようこれ、みんなこれどうする、ちょっと浮気症が発動しちゃった、よしよし、これはさすがに反応できないよな、ちょっと浮気症が発動しちゃってるんだけどやばい、あのまま行けばよかったかな、ちょっと怪しくなってきた。ただ重傷出血でこれバベチリでオーラ見て、オッケーオッケーオッケー、これ間に合えばでかい、どうだ間に合うのか、いや間に合っちゃったか、ただそれはスマチャクじゃないんで、あーこれね、これはもう多分反応できないですね皆さん、はい、もう見てからじゃなくても出る前に構えることによって反応できないように、うわっとじいちゃんスプーバー、これ一発普通に殴って、ほらオッケー、やばいかこれ、ちょっと地味に発電機が速くなってきた。さあここに露見する闇、ほら見える、オッケー気持ちいい、これが露見ハントレス、なるべくこっち側のフックに釣って発電機を回されないようにしたいですね、これは。よし、ふう、まあ一旦これで速救さえされなければまあ全滅は取れそうかな。でここで露見する闇を使って
ネアを索敵。はい、いました。強いね、やっぱこれ。見えてる。いや、これいけるかな。あのネアは絶対やりたいんだよね。なぜかというと、煽ってきたから。ここちょ、隠れば使うか。隠れば使うことによって、あ、見えないね。あ、見えないね。やばい。これハッチ行かれるかな。あ、いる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 。やばい、この人だけは逃がしたくない。絶対に。うわ、やばい、それ行かれそう。まあ、部屋入るよね。うわ、これ行かれた。うわー、最悪だ。ということで皆さん、次の動画でお会いしましょう。チャンネル登録よろしくお願いします。